Damn, what a story that was. So apparently the second game isn't dubbed either, so... Oi. Oi. はあ、調査兵団にするって？コーニー、お前初番だろ。前は憲兵団に入るって。エレンの昨日の演説が聞いたみたいね。うるせえ。俺は自分で決めたんだよ。あの、皆さん、長官の食糧庫からお肉取ってきました。サーサー、お前、独房にぶち込まれたいのか？ 大丈夫ですよ。後で皆さんで分けましょう。土地を奪還すればまた牛も羊も増えますから。ウォールマリア奪還の前祝いにいただこうってわけか。よし、俺もその肉食う。私も食べるから取っといてよ。さあ、作業に戻ろう。お前ら。 あれから5年経った。人類はようやく尊厳を取り戻しつつある。勝てる。人類の反撃はこれからだ。 So this is episode 1, and I don't keep or I don't pay attention to their private parts, but you know, it's funny how this game is made, and you know, holy crud! Oh, this thing's real. Yatta! 訓練通りやれば十分巨人と戦えるぞ。
the heck? されるところだった。こいつはさっきより大きいぞ。一人でやれんのか。 戦うなって教わっただろう。俺も一緒に戦うぞ。私も行きますよ。 ありがとうな。おう、みんなでやればなんとかなるもんだな。エレン、もういいだろ。壁に穴が開いちまったんだ。これ以上ここに留まるのは無意味だ。いや、まだもう一匹いる。 目標、壁外装備、超大型巨人。マジかよ。これはチャンスだ。壁を壊せるのはあいつだけだ。あいつさえ仕留めれば。よう、5年ぶりだな。こいつさらに壁を壊す気だ。 砲台から砲撃を食らわせてやる。 外した。いや、超大型巨人が消えた。エレン、お前が倒しちまったのか。違う、5年前と同じだ。
あいつは突然現れて、突然消えた。すまん、逃した。何謝ってんだ。俺たちなんて全く動けなかった。何してる。超大型巨人出現時の作戦はすでに開始している。直ちに本部に戻れ。はっ。なんてこった。それでは各班に分かれ、巨人の掃討を行ってもらう。前衛部を中東兵団の迎撃班、中衛を司令班が率いる訓練兵団、後衛を中東兵団の精鋭班がそれぞれ受け持つ。なお伝令によると、先遣班はすでに全滅したとのことだ。外門が突破され、巨人が侵入してきている。住民の避難が完了するまでウォール・ローゼを死守せよ。解散。はっ。なんて今日なんだ。明日から内地に行けたっつうのに。アッカーマン、お前は後衛部隊に入れ。住民の近くに一人でも多くの精鋭が必要だ。待ってください。私の腕では足手まといになります。おいミカサ、人類滅亡の危機だぞ。何てめえの勝手な都合を押し付けてんだ。悪かった。でもエレン、頼みがある。一つだけ。どうか死なないで。死なないさ。こんなところで死んでられないんだ。俺はまだこの世界の実態を何も知らないんだから。なあアルミ、こりゃいい機会だと思わねえか。調査兵団に入団する前によ、この初陣で活躍しとけば、俺たちは新兵にしてスピード昇格間違いなしだ。ああ、間違いない。言っとくけど、今期の調査兵団志願者はいっぱいいるんだからね。誰が巨人を多く狩れるか勝負だ。数をちょろまかすなよ。34班前進、前衛の支援につけ。よし、行くぞ。おう。うわ。状況は、先遣班はどうなっているんだ。アルミンとはまとまって行動した方がいいんだ。頼んだぞ。私も行く。頼んだぞ。エレン、僕も行くよ。もう街中に巨人が入り込んでいる。くそ、俺たちで倒すぞ。やがれ。
了解。分かった。ついてこい。私も行こう。救援要請か。駆逐してやる。頼むぞ。誰か。奴らに殺される。やばい。もたついてんじゃねえ。死ぬぞ。悪かった。俺たちも戦うぞ。やってやる。あっちにはミーナたちがいるはずだ。無理のある体操だ。ミーナたちと合流して、ついでに補給を済ませよう。できねえぞ。くそ、奴らが本部にやれ。まさか前衛の先輩方はやられちまったのか。この調子で。本部はなんとか無事だね。補給を急ごう。急いで行かねえと。ついてこい。一緒に行かせて。しやがれ。あんなのに勝てるわ。死にたくなければ戦うんだ。ごめん、私たちも戦うよ。駆逐してやる。現場を確認。あっちはトーマスが向かった方だよ。このでけえ害虫が。来てくれたか。巨人がなだれ込んできてるんだ。
い止めるぞ。初陣にしては十分な戦果だよな。駆逐してやる。Alright, so I hate it when they pop the tutorial up in the middle of the freaking battle. Y'all be wondering what the hell.教えてくれたから、俺は外の世界へ。